はい、サイバーコネクト2の設立から現在まで、一番印象的な瞬間とは、松山さんの前の会社や今のスタッフとの職歴に、一番記憶、に残ったこと、一番困ったこととは、何でしょうかっていう、そのもらってますけども、そうね。まあ、25年、ゲーム開発会社をやってきて、まあ、ずっと今まで作ってきたやっぱゲームソフトの開発、は、まあ、どれもやっぱ等しくやっぱ大変でしたね。で、どれがよく一番印象に残ってますかみたいなことを言われますけども、どれもやっぱ印象には残ってますし、どれもやっぱ一つ一つのね、プロジェクトを全力でやっぱやってきたので、まあ、なんでしょう、ある種の後悔がないというか、悔いがない状態で物は作り続けてきてますけども、まあ、強いてあげるのであれば、やっぱり、会社作って一番最初に手掛けた、テールコンチェルト。これはやっぱ、プレイステーション専用、ゲームソフト、PS1 ですね。あの時ってやっぱ人数が一番少なかったっていうのもあるんですけども、やっぱ人数は少ないなりに、やっぱ苦労がやっぱありますし、今みたいにやっぱ100人規模の開発は、それはそれでもちろん、どっちもやっぱ大変なんですけども、まあ、強いてあげるならば、一番最初に手掛けた。で、当時私も開発としてね、まあ参加をしていたこともあって、すごくやっぱ印象に残ってるなって思いますね。で、困ったことっていうのはね、実はまあ今ね、世界中が新型コロナウイルスの懸念とかもあって、自宅でね、お仕事をしたり、まあいわゆる在宅、のお仕事やって、まあリモートで大変ってやってますけども、実は今からもうあれは20年ぐらい前ですかね。福岡という町に我々、まあ本社がありまして、そこで、前のビルだったんですけども、昔のビルってことですね。博多駅の近くにビルがあったんですけども、福岡の博多駅っていうのが、いわゆる、水の、海の水位よりも低い位置に、あって、台風の影響で、川が氾濫して水がドバーって来た時に、全部その辺一帯が水没したんですね。で、地下鉄なんかも本当に水没してしまったんですけども、ちょうど我々が入っていたビルが、電気室っていうのが地下にありまして、ビル全体がもう停電して入れなくなってしまって、もうまるで本当に今みたいな感じなんですけども、当時開発の手を止めるわけにもいかず、みんなでそれぞれ開発マシンを、家に持ち帰って、そして、まあある種、リモートの状態で、仕事をしたっていうのがやっぱ記憶に深く残ってますね。まあ、ものすごく大変でしたね。で、ただまあ、幸いなことに当時やっぱプレイステーション1の、開発で、サイレントボマーの時だったと思うんですけども、まあ、人数も少なかったし、まあ、PS1 だったこともあって、やり取りするデータの量がね、そんなに今みたいに大きくなかったっていうこともあって、なんとかその時はやれましたけども、まあけどあれもやっぱビルが復旧するまでの1ヶ月2ヶ月の話だったと思いますけども、まあ今回のね、この騒動が、どれぐらい続くのかはわかりませんけども、我々ちなみにその水害2回やってますから、まあちなみに今福岡市の方が、いわゆる川のね、増築の工事のその対策をやってくれたので、もうそれ以来、何十年も、水害は起きてないんですけども、まあ、ある種、ちょっと、こういったトラブルには、経験不足もあって、ちょっとね、サイバーコネクト2は、精神的にはタフなのかなと、思います。はい、そんな困った話でした。あ、ちゃう。忘れてた。あかん。ですね、これ、私が書いた本、熱狂する現場の作り方という、本なんですけど、私の目から見た、ゲーム業界20年を一冊の本に、まとめてあります。で、まあ、これ日本語の、本なんですけども、実はこれをですね、電子書籍にして、英語に、したものがあります。で、これは、まあ、ちょっと中身、一部、違うんですけども、デジタルデイドリームスという、Kindle の電子書籍が、発売されております。なので、当時のやっぱまあ、水没の話は載ってないんですけども、当時我々がわずか10人ぐらいでね、会社を始めた時から、まあ、現在に至るまで、200人になるまでの間の20年間、どんな苦労があったとかっていうのをね、まとめてありますので、よかったらぜひ、皆さん、見てもらえればなと、思います。では、今度こそ。